はい、戻りました。帰りなさい。帰りなさい。帰りなさいませ。じゃあ皆さん着替え直しと準備の方は大丈夫でしょうか。大丈夫です。一応やったはずだけど。はい、大丈夫です。 OK です。で、準備できた方は下の方にお願いします。はい、はい、はい。スピーカーミュートできないのはロミアさんだけで大丈夫ですか？他にもいらっしゃいます？大丈夫です。大丈夫です。はい、了解しました。じゃあスピーカーミュートレカヤリでよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。よし、やっていきましょう。インポスターになったらちょっともう考えないでいこうね。はい、クルーメイト宿舎前通路あの白青水色青水色禁止電話かも。あ、ほんまにやっちゃこいぞ、ここやられたらこいぞ、やっちゃぞ、殺されたらこいぞ、何も殺さないじゃん。ミーティングランチ、いやーさーん。あらららら、はい、はい、まあレポしなくていいかなと思ったんですけどとりあえず5秒前まで行きました。5秒前で5秒前まで生きてて、僕一回心電図見たんですよ。その時に心電図前ロミア、結局心電図前発見です。で、心電図前ロミアさんを見かけて、で全員死んでないのことを確認して、エレクトリカの上にポチッとあげるやつだけ、やってきて戻ってきたら死んでました。で、その時にすれ違ったのは白と緑です。あ、白と、茶色です。茶色ですね。白茶色。うん、はい。で、白はどっちかっていうと、僕がそのエレクトのその上のスイッチ上げるタスクをやった時にもすれ違ってて、戻ってくる時もすれ違ってるので、うん、比較的薄め、比較級です。うん、以上。じゃあまずはその2人の話を聞きますか。ですね。と私は最初にエレクトリカルでタスクをして一回行こうかと思ったんですけど、矢崎さんとすれ違ってしまったので、矢崎さんにやられてないかなと思って確認のために戻って、そしてそしたらレポートが鳴ったみたいな感じです。あれ、じゃあ小林さん目線で僕が、うん、僕が通った、僕とすれ違ったじゃないですか。その時に誰かすれ違った誰か死んでないかなっていうのは、あ、違う違う、ああ、まあそういうのと関係ないと OK です。まあいいや。で、時間ないので、はい、まずじゃあ次、小倉さん。はい、はい、じゃあ、茶色話します。はい。アーカイブ空きで、シャワーメイン通って、エレクトリカル入りました。うん、で、その途中、メインホールのあたりでコミサボが鳴り、で、コミサボ治ってから、そのままエレクトリカル入ってから診察室でバイタル見て、誰も死んでませんでした。そのままエレクトリカル戻って、その間に水色。で最後の方で白とすれ違ってます。なので、茶色目線白無理ですか？わあ。今それ話してたんですよね。なくはないかなとは。あ、本当です。結局今の話だと心電図側からエレクトに入って、そこで白と水色を見ました。で水色がレポートしましたじゃないですか。はいはいはい、はい。なので白が後ろに行ける余地ないですよね。ああ、なるほど。なので基本は茶色で、一応貨物室側から抜けてくる可能性ゼロじゃないので、うんうん、そこだけ洗えばいいんじゃないですかね。よいしょ。おーい。あ、そういった意味で言うと青と黒無理っす。うんうんうん。ですね。一緒にいとこ。なるほど。いや、ほぼ見なんだよね、タスクが。よいしょ。ですね。はい、はい、はい、あ、一応容疑者位置なんで押させてもらいました。はい、シロさんが微妙かなって思ったのは、エレクトリカルの、順番に押すボタンを僕はいろいろこちょこちょ動き回っとったんで、その時にシロさんがバイタルの方に行ってた可能性がなきにしもあらずやと思ったんで容疑者位置かなっていうのは思ってます。はい、おそらく僕らさんってクソの人見てると思うんですよ。はいはいはい。楠木さん何秒前まで生きてました？僕ら3目線で。
でも今の話聞くと多分3秒ぐらいまで来てると思うんですけど、もうちょい僕が見たのが多分コンビサボ直後ぐらいやったんで、そこまで多分10秒空いてると思うの、僕が見たのが多分10秒前とかなるんで、しばらくだから新年図見たとエレクトの中でごちゃごちゃしてたってことでおっしゃる。そうですそうです、うんうんうん、了解です了解です、分かりました、じゃあ OK です、うん、一応他の方の最終位置だけ聞きたいなと思って、はい、黄色雪風最終コックピットですね、はい、紫、ミーティングルームです、黒キッチンです、黒と青は、青がエレクト入るときにそもそも、ね、セキュリティに置いてきてるんで無理です。うん、うんうん、私はセキュリティにクッチーがいるのを確認し、U ターンして武器庫とかあのコミュニケーション前の通路とかその辺。ガサシ。緑ですが、黒が、ハンバーガー作ってるのを、キッチンで向けます。なる直前か。ちなみに、今紫、ミーティングって言ってたんですけど、アドミン最後の一瞬 0.2 秒ぐらいだけ見れたんですけど、ミーティング1位は確かについてました。他は見れてないです。うんうん、そこだけ覚えてる。ていうか、そもそもなんか初期にできるボタンに押さない人がいる、ボタンを押さない人がいるなって思ってました。あー、あれね、はい、じゃあまあちょっとメタかわかんないけど、奥のタスクやってから押しに行って、押そうとした瞬間にレポートだったんで、マジでナイスタイミングって思ってます。あ、なるほど、了解でございます。わー、死んでますけどね。いや、ボタン消費しなかっただけいいかなっていう。聞いてないの、手じすけさん？いや、赤はアーカイブって言ってました。あ、最終が？最終アーカイブですよ。あ、はい。あ、ちょっとさっきかぶっちゃいましたけど、赤アーカイブって言っちゃいました。失礼、取れませんね、失礼しました。赤がアーカイブね、しよう、あ、ちょっと緑がそう、やめた、やるかな、やだ、いやここ見ない、やるもいい、紫ちゃん、ナイスです。はい。あ、今レポート光ってましたね。はい。一応セルフがないです。はい。セルフがないというか、これ、それは茶色が見て、ま、一緒に見てました。はい。あと俺死亡時刻出せて45秒くらい経っています。おお。めちゃめちゃナイス。どこですか？はい。武器庫のライフルのタスクの左側ぐらいかな、テーブルの。で、多分コミュニケーションかな、なるタイミングぐらいで、多分左側の方に茶色紫走ってたけど、そのタイミングでもしかして見に行こうとしてた、探し行ってた、あ、もう、うん、見てからずっと探してました。あの一回茶色コミュニケーション、茶色はずっとエレクトリカルのタスクをやってました、うん、はい、ごめんなさい、客観視点で分かるように説明してほしい、はい、はい、一応ですね、自分が、右の方にセキュリティから電気室、セキュリティカメラちょっと見てた時に電気室抜けて診察、あ、バイタル見に行こうとした時にコミュニケーションサボタージュが鳴る、でそのタイミングで、茶色と紫が左の方にエレクトリカルで抜けていくのを見てます、うんうんうん、でその後茶色がエレクトリカルに残る、で紫がいないなと思って探していたら死体発見って感じです。うんうん、じゃあ雪風さんとダークライさん今同時ってことですか？レポートダークライさんになってますけど、あ、俺かレポートしたの、あ、オッケー、はい、そう、なんだろう、同時っていうか雪風さんが後ろからついてきててって感じですね、うん、なので、紫のセルフではないのもこっちも確認できます。緑ですか、コミュニケーションなる、まはい、直前に、バイタルは見て、その時点で黒は死んでいました。あ、それ多分さっきの、だから45秒45秒前死んでるので、うん、その情報はなんとなくあって、うん、あってそうなのは緑と水色も保証していて、僕ら多分見たのって20、30秒近く前なんですけど、うん、うん、
まあ痴漢偽装もそこまで疑わなくて大丈夫そうかなって思ってます。セルフがないっていうのはその通りだと思います。一応僕水色も一個だけ情報出すと、その後に、貨物見た、貨物で白と会ってますっていうぐらい。はい、会いましたかね。貨物に白がいるのは緑も見ています。カメラ見てた時アーカイブにいたの確認しています。これが鳴る、10秒前、15秒前かなに、メインホールさんエレクト2だったと思うんですけど、今回のターンの話ですか？うん、今回のターン。あれ、コミューは直ってたっけ？まあまあ。コミューの後、多分ね、緑が直してくれてて、はい、僕、その後に、アドミ見て、金庫1で、メイン3、エレクは2になってたと思ってて、で、それを見て、はい、ああ、じゃあ、タスクでもしに行こうかなって思ったら、レポートだったって感じでした。エレクに多分茶色と白かな、多分。あ、そうですね。3は多分赤が入って、あ、ごめんなさい。多分金庫のあの1がちょっと前の情報なら自分ですね。あ、さっき言ったやつ15秒目ぐらいです。あ、じゃあ自分紫です。うん、だと思う。うん、で、はい、逆に白がエレクトなの。はい、白がエレクトにいるのは緑が最後見てますね。いや、なんでかっていうと、はい、僕が、アドミンを離して下の方行こうとしたら、結局あの武器庫に入ったタイミングで白がメインホールの右側にいたので、メインホールの左側のあそこのなんかメインホールとあそこの通路の間のドアに張り付いてるのを見たので、早いなって思いました。あ、っていうか、いや、うん、リスポン一緒だよって人います？あの黄色さんと。いや、違う。いや、違うな。いない気がする。アーカイブは青と赤だと思います。だからアーカイブ宿舎前ツールを紫、メイン水色だけだと思う。メイン緑だと思う。キッチンとかですかね。あ、貨物ら辺で湧いてて、割とエレクで死んでるんじゃないかと割と思っていて、で僕あの初日の容疑から含めても茶色白の2色結構追っていて、うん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 っていうぐらいです。言い残すことは、まあ、そうそう真相かなっていうのでちょっと言い残しただけです。茶色目線初日で怪しいなって思ったのは白と水色なんですけど、うん、ワンチャン、2日目でバイタル見た時に水色さんがすぐ、貨物室の方に行ってたんで、初日抜きに関しては白が怪しいかなとは思っています。2日目は2日目は2日目も茶色さんってかなり予期していたと思うんですけど逆に白無理です。お疲れ様です。お疲れ様です。いや、面白くなってきたなですね。とりあえず次の死体は水色さん。お疲れ様です。お疲れ様です。おや、ナイスです。ナイスボタンです。ナイスボタンです。ボタンです。まあ、7人盤面で釣るかどうかちょっと怖いところはありますけど、うん、まあ、どうするかだけ決めましょう。はい、まあ、どうするかって言っても多分未来行動は今回禁止なので、容疑者改めて、まあ、未来行動禁止ではないですよ。あ、失礼しました。まあ、差し点で言ったら白茶色釣ったら多分一郎は釣れるんちゃうかなと思いますけど、差し点から見たらですけれど。あ、そうなの。そう、初期キルセルフ切るんだったらそうだなけど、うーん、水色を切り切れない気がするから、それは怖い。そもそも所定の話で言うとアーカイブ1ってアドミンに保証されてるんでしたっけ。ああ、赤白ですか。うん、うん、があるから、僕の中では一番濃いと思ってるのはこの二郎説だけど、あの赤の可能性があると思ってるんで釣ってないと思ってます。ああ、まあ確かに全然赤の可能性は全然ある。うん、
アーカイブ見てないか。そう、見て誰も見てなかったっぽいし、誰からも目撃情報がないので完全雪です。あ、一応、まあ、ごめんなさい、誰か見てるんだったら欲しい。見てたのヒーローさんだから欲しいです。ああ、そういうこと？あ、で、それでミーティングの自分見てない。証明できる。まあ、いや、雪一だ、雪一なら全然赤で雪一でも OK。一応止まらないな。じゃあ、今回の黄色のキルってどこだと考えますかね。さっきも言ったんですけど、アドミン情報的には、メインエレクトラ編で死んでいるので、さっきボタンを押した紫だけは絶対できないってことを僕は、水は保証しますけど、それ以外は誰でもキルができると思っていて、で、めちゃくちゃ早かったので、なんとなく一飛走したっぽい白を疑ってますっていう。ダークライさんは雪風さんとの二郎がなくなったんで、あのセルフもないっていうのを言われてたし、うん、大丈夫だと思うんですけど。さっきボタン押したのって紫だったんですよね。あ、そう、さっきのターン。紫ボタンで黄色が後ろについてた感じです。多分。まあ、ここで、あ、そっか、じゃあ切る待ちかな。うん、まあ、コマオと多分辛いの茶色が白になるんで、お二方は白頑張って取ってください。しょうがないな。赤もちょっと頑張んなきゃ。いやー楽しくなってきた。楽しくなってきましたね。どうなるんでしょうか。これでもいいインポスターキルじゃないですか。これ結構詰められて、ね、あんまりなんかうやむやなんかうやむやっていうか、そうですね、まあ、ごちゃごちゃってした感じで、はい、キルまで踏み込めないところは。そう、僕のキルがマジでめちゃめちゃうまかったんですよ。あ、なるほど、そうなんだ。僕のキルめちゃめちゃ良かったんですよ。一瞬の間を縫ってキルしてたんで。あれ、はい、はい、はい、キルクール稼ぎと、キルクール稼ぎと、タスクがあと1個になったのでボタン押しました。早い、早いな、素晴らしい。いや、この状況で矢崎さんは疑えないと思うな。セルフがあるとはいえですよ。線もあるし、2キル目も僕は情報の出し方的には結構白っていう赤目線ですけど、あの出し方白っぽいかもしれないですけど、2キル目に関してもアドミン情報偽装で、まあ、それこそあのなんだろう、テンポティックかなんか殺してる可能性全然あるので、ベキカズさんを多分あのキル位置としてはかなりあの黒目だと思いますよ。あの情報の出し方は白いと思ってますけど、自分でも。結局雪風さんが、まあ確かにその場所的にはエレクトリカルかメインって言われてますけど、実際どこかわからないってなると、あ、そうです、ね、なんか黒いつぼれないかなっていうところもあるしってなってくると、なんかすごい私疑われちゃってるけど、私何にもしてないから。なんかどうしようっていう気持ちなんですけど、ちょっと待って、今さだけどあれって何しか映ってねえな。あら、じゃあ廊下ってことですか？いや、あそこは廊下じゃないから、多分。そうなるとどこだ？僕は見落としてるかな。見落としてるか、映らないところって、あの、いや、セキュリティのところの廊下と、あとシャワー室の右のところも映らないので、その辺に誰かしらが一緒にいた可能性は残ってますけど、そのちょっとそれをね、今思い出したんで、あの、忘れてください。黄色が死ぬタイミングって最後茶色はエレクトリカルにいたんでしょ。茶色はエレクトリカルからメインに入れたかな、多分。あ、さっきアドミン情報はアドミンを離して、ドア2個開けて、武器庫に入るくらいまでの約15秒間は、見れてないです。まあ10秒っていうかもしれないですけど、僕はじゃあまあまあメインまではいけてると思いますね。エレクトリカルから、タスク1個終わらして階段登ってメイン入ってますね。そしたら最終で行ったら、いや、メインから緑がエレクトリカルに行ってるんですけど、いたっけなーっていう。その時には白を忘れ違いましたね、階段で。エレクトリカルの中ですね、うん、はい、うん、さあどうなるか。平行線のまんまずっと来てますからね。これ割とでもインポスター勝利ありますね。ありえますね。ボタン、いや、そのボタンの消費が多いんですよね。そうですね、ずっと一人で歌ってましたからね。
ですよ。結構多い。ずっと暇だったから一人でもう一人で霊界でカラオケ。じゃあオンステージじゃないですか。確かに。ですよ、はいはい、観客ゼロ人ライブで。観客ゼロ人ライブ、ちょっと悲しかった。悲しいな。悲しいですね、それも。観客。悲しいでしょ。ちょっと。これはどういう風な行動するか。一人は分かってるけど、もう一人分かってた。それ多分あれですか、違う人ですかね。一人タスク自分とロミどうなんですか。おお。はいはいはい、ナイスでーす。ナイスでーす。まあタスクがもうそろ終わりそうなのと、うんうんうん、クール40秒ちょっとぐらいだったんで押しました。ありがとうございます。ありがとうございます。まーす。なんかないです。そうですね、もう爆速でタスクをやっていくしかなさそうかな、うんうん、ちなみに10秒前心電図に、ああ、白とね、紫だと思う。はい、了解。白が立ってて、で、コメサボ終わり見て、立ち立った時に、エレクトリカルから来る紫さんとすれ違いました。うん、了解です。あこのパターンの緑が白いんだよな。うんうんうん。まあ、何を話すこと、話すことないな。赤さんのあのさっきのアーカイブの経路を聞きたいなと思って。あ、普通にコミサボ直したのを届けてから、エンジンからメインでアーカイブです。多分メインに入るときにすれ違いましたよ。何、多分俺もすれ違ってるかもな。そう、あの結構人数すれ違ってると思う、うん、なんかさっきから目撃証言出ねえなと思って話一本になってます。ごめん、私なんか初期脇がアーカイブだと勘違いしてたんですけど、脇位置はどこだったんでしたっけ。脇位置アーカイブですよ。で、アーカイブで小見さんって真っ先に一緒に走って、で、戻ってアーカイブでタスク頑張って。あ、そういうことか。はいはい、了解です。だから、悲しい気持ちになりながら小見さんを先に直されちゃったなるほど、そういうことか。そうですね、なんかゆずさん直さないっぽいからしょうがない、行くかと思った。私直してなかったっけ。ああそうだ、いたいたいた。あ、俺とあれだ、紫と赤と青でいたんだ。そうそうですよね、多分。あのアーカイブに走り戻ったって感じですまあ60秒以内にボタンも1回残ってる人が押してくれればって感じですかね。そう、そうですね、僕の中では割とあれ白って押してないですよね。だってあれ、あ、そこ押してないかもしれない。ごめん、押した気でいた。初手ボタンの気持ちでいた。ですよね。うん。頑張ろう。もうな。どうなるかなっていう感じですね。どうなるか。いや、矢崎さんがいつも通りでなんかちょっと安心してますよ。あ、そうなんですね。いつも通りなんですよ。なんかあのテンションがいつも。なるほど。この中で一緒にやったことあるのだと小早川さんとダークライさんかな。おお。小早川ゆりさん。そう、小早川ゆりさんはさっきの枠でご一緒して。はいはい。なんか面白い方だなってずっと思ってます。別の村で2回一緒になってますね。あれ多分一緒やったことないよな。なんかいろんなところにぴょんぴょこいすぎて。あ、そうですね、僕も最近ちょっといろんなとこ顔出すようにしてるから、なんか誰とやったかあんまり記憶がないどうした。あ、ナイス、はい、ナイスボタン、ナイスボタンだ、ナイスです。なんか初手ボタンばっかりさっきなんか狙ってたから押したつもりでいましたね初手ボタン狙ってたのって HB さんと自分でしたっけ。あ、違う、その前のゲームとかで初手ボタンを狙ってたから、うん、もう押したつもりでいた。そういえば初手ボタンを押そうとしてたのは赤と緑だったなと。なるほど。このゲームは紫じゃないですか、わかんないけど
あれ、いや確か緑がタスクやってなんか、え、じゃあこれ査定の査定の会議はあの黄緑のレポートなんで、黄緑が、ああ、そういうことなんで、そうそうそう、うん、ちなみに今回、まあレポートじゃねえや、タスク終わってない方となったでしょう。紫終わってないよ。赤と思うちょっと。かぶったかぶった。紫と赤と？茶色。一個ずつぐらい。茶色三つぐらいある。そんなんの？わかりました。紫もね、多分2個くらいある気がするんだよな。うん、あ、2個ある。絶対2個ある。2個ある。で、赤が1個？赤1個です。はあ、なるほど。頑張ってください。頑張ります。僕の中、頭の中タスクメタが入った。メタっちゃった。自己申告制タスクメタ新しいな。なかなかないですよね。ないですね、自己申告制はちょっとなかなかない。あとどのくらいって聞くのぐらいまではいいですけど、そこからメタ入るのはなかなかちょっと新しい。自己申告制か、ちょっと私もやろうかな。普段やんないぜ。私もやろうかな。いや、次は初動しせずにベッドのメタスかヌーンを奪い取りたい。アリクを奪い取りたい。今日は一回も黒くなりたくないです。絶対に奪いたい。絶対に黒になっても無駄にバカバカ遊びたいです。いや、ベントの上おすすめですよ。ここのあの昇降機右下のベントの上すす。ああ、ここですよね。そう、あの下から上の様子見えないけど、上のから下の様子見えるんで、多分上通ってきたら何やってないっつって。そうなりますよね。ベントのおすすめされても。はい、水色さんが、ね、これ青も死んでるよね、多分。死んでるね。青、水、あ、ごめん、水色、青ね、リアクターのね、右にいる、多分。あの、パタパタ乗って右行ったの最後見てるから。水色さんがメインホールの通路ど真ん中で死んでました。左からベント下ら辺のあたりかな。ベント下の、ベント入ってる部屋のあたり、部屋の下かな、通路。緑は、青さんを昇降機に残してエンジンコミュニケーション付近まで来ています。うん、紫はどこにいますか？今ね、多分ね、エンジン入ったあたりだと思うよ。多分。そのね、多分ね、パタパタが右にあったのに左に来てたのが、多分緑が乗ってきたのかなって思う。で、その時自分ミーティングルームであのタスクしてたので、あの、あと、じゃあ赤さんはどこにいますか？赤は、あの、リアクターになった時にタスク終わらせに行って、ちょうど終わって今ブチコですね。かなり早い段階で抜けてるのは多分何人にされてるかな。あと白さんは？私は今アーカイブ抜けてラウンジですね。で、その時に私もぐらさんとすれ違ってるんですけど。あれ、すれ違ったっけ？はい、アーカイブから来るもぐらさん。逆さんだった時、扉だけ開けて自分は服だけやんなきゃと思って走った感じです。あ、まあまあ、アーカイブからラウンジの方には行きましたね。見てなかった。結局リアクター右にいたのは誰なんですか？リアクター右直したのが緑で、直した後に昇降機で左に行っています。で、そこに青さんとすれ違ってて、で、左直したのが紫だと思ってるんですけど、うん、あ、そうで、あ、そうか。で、今意見が白と茶色で違ってるっていいのかな。大丈夫です。アーカイブですれ違ってる。うん、白じゃない。でも茶色のレポートする意味がないんだよなと思っちゃうんだよね。だから白が一番、まあ、右側で浮いてるから白かなって思っちゃうんですけどね。まあ、じゃあローラーして、まあ最初からあれだからローラーしたらいつ釣れるんじゃないですか？いや、でもここもう多分終わっちゃう。間違ってたら終わって。お疲れ様です。あ、お疲れ様です。お疲れ様でーす。私スキルもしてないのに、なんでスキルもしてないのに疑われなきゃいけないんだよ。
いや何を言ってるんですか、ゆずさんを殺してじゃないですか。いやそうだからゆずさんしかやってないのに、なんでそれまででさ疑われなきゃいけないのよ。いやずっとなんか一人分かってるけど、もう一人がなんかなだから目の前であの答え合わせができてしまった。なるほど。初手から、二浪一だったんですよね、白が。そうですね、そう、もう一人の方が濃かったけど、ジュリさんよりは。そう。終わっちゃった。いやごめん、ごめんなさい。ごめん、チャイルズだ。最後面白かったわ。全然。最後面白かった。ちなみに全部の木が赤です。はい、マジで。そうです。マジか。そうだから、本質じゃないもの。何にもやってないのにすごい疑われるから、じゃあもう今とりあえず白い位置入っとこうと思って、とりあえず白い位置入れようとしたんだけど、全然白くなれなくて、なんでってなって。話してくださんですけど、全部赤です、それ以外。ちなみにさっき黄色切られてた場所、トイレの前ですよ。メインから猛ダッシュで行ったら、なんか多分ボタン押される足音がして、あ、これもう次出会ったやつ切ろうと思ったら黄色さんが来た。そんな声だったらすごっ。マジで僕のキルがめちゃめちゃタイミング良くて、合間を縫ってキルしたみたいな。そうそう、だからその話だったから二郎か赤だと思ったんですよ、割と。水色さんが多分見えてないだろうなと。